皆さんこんにちは。格安でゲット電動工具で節約について話していこうと思います。5月のある日、扇風機を探すために入ったホームセンターでしたが、たまたま閉店セールをやっていました。ものによって最大 50% オフ品がある中、私は自分に必要なものを探しました。選んだのはこの電動インパクト。50% オフであることはもちろん、スタッドレスタイヤに交換するとき、作業を自分で行い節約できます。5回タイヤ交換すれば元が取れます。また、我が家にある電動剪定機械でバッテリーが共用できる可能性があります。皆さんも上手に節約して物価高に対抗してみてはいかがでしょうか。ご視聴ありがとうございました。